化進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 化楽しいな。今日はあの前回まで虫ね、はい、テントウムシとかモンシロチョウとか来たんで、はい、まあ、今回は植物に、はい、お花の話をしたいと思います。おお、できるんですか。昆虫昆虫じゃないですか。でもまあ昆虫関わってるんだけど、ね、実はその花の花粉を運ぶのは虫じゃない、はい、そうですね。まあ、あの植物もいろいろあって、花粉をこう風に運んでもらう植物もあるよね。あ、はい、例えば杉花粉みたいな、はい、あの憎きそうそうそう花粉症の、うん、諸悪の根源ですね。我々にとってはね、あれよく映像でさ花粉がブワーって飛んでる、あ、黄色い花粉がもう見えちゃうくらいあるじゃない、はいはい、あれは風によって花粉を運んでもらう植物。えぐいっすわ。でそのもう一方で、そのあの昆虫に花粉を運んでもらうお花、はい、植物も多いじゃない。ハチとかですね。そうだね、ハチとか、はい、あとアブとかも多いんだけど、はい、チョウチョとかもそうなんだけど、はいはい、そういう花はまあ虫に来てもらいたいためにこう目立つ綺麗なお花をつけて、そうですね、あとは蜜も出して、はい、チョウチョとかハチに来てもらう、はいはい、その分ついでに花粉を運んでもらうんだけど、はい、じゃあその植物の繁殖干渉ってどういうことかっつう話ですよ。おー、僕多分知らない話です。この、うん、昆虫の繁殖干渉はなんかチラチラ聞いたりしてましたけど、ね、今までその動物のオスがメスにちょっかいを出すとか、はい、求愛をするとか、はいはい、そういうのは分かるじゃない、はい、じゃあ植物はどういうことやっていうと、いやちょっとイメージつきにくいですね、うん、でもそのなんていうかな、抽象的にはというか、はい、原理としては同じで、うん、その結局花粉が虫とかに運ばれてくると、はい、で植物の生殖というか繁殖はどうかっていうと、雌しべの中頭に、まあ、これ中学校かそんくらいの理科の授業で やったかもしれないけど、花粉がつきますと、はい、で花粉がついたら花粉から花粉管っていうのが伸びるのね。伸びますね。そう、ニューッと、うん、そうするとそのオスのまあ、配偶子というか遺伝子と、でその伸びた先にメスの、まあ、動物でいう卵子にあたるそのメスの配偶子 DNA があって、それがこう結合する、受精する、はい、そうすると、まあ、有性生殖というかね、はい、オスとメスが出会って種ができると、はい、そういうプロセス、はい、まあ、次世代の子供ができるわけ。じゃあそのメスの中頭に、はい、花粉がつくんだけど、はい、それがその自分の種類の植物の花粉だったら、はい、まあ、正常にね花粉管が伸びて、受精まで進むんだけど、はいはい、じゃあ他の種類の花粉がついた時にどうするんやっていう。あ、それでもその花粉管は伸びるんですか。それがね、そのどっち側かな、メスの中頭側の判断かもしれないんだけど、はい、その花粉管が伸びたり、うんうん、伸びてきた花粉管を結局受精するかどうかメス側が受け入れるわけじゃん。そうですね。でそれが、まあ、植物に意思があるのかっていうのはその、まあ、定義次第かもしれないけど、うんうんうん、植物が判断してるわけ、うん、だからその同種の花粉だったら受精しますよ、はい、同種じゃない花粉だったら受精しませんよっていうのをメスが、まあ、何らかのメカニズムで判断している、うんうんうん、考えるんだけど、うん、その判断がうまくいくかっていうのは動物の時と同じで、うん、これほんまに同種の花粉なんみたいな。あ、つまりはあの何回も言ってきたエラーが起きるってわけですね。そうそう、エラーがどうしても起きちゃってるみたいっていう話をします。なるほど、興味深いですね、はい、お願いします。で具体的な植物をちょっと今日、紹介したいんですけども、お願いします。またペアなんですけど、はい、1種類目がオオイヌノフグリっていう植物で、これ知ってる？僕は知ってますよ。あれですよね、春によるこう、うん、地面によるこうちっちゃい青い花ですよね。そうだね、本当にあの春のもう本当に春先というか、はい、まあ、3月とか。そうですね、結構早い春、うん、もう高知だったら、もうあったかいから2月でも咲いちゃうくらいの。あ、そうなんですか。本当に早春の花ですね、はい、で地面に地べたに生えていて青い花を咲かせます、はい、でこの大犬のフグリ、まあ、王は大きいっていう意味で犬は犬なんだけど、はい、フグリっていうのがなんだかわかる、語源というか
フグリスか何を意味しているか。いや、このフグリっていうのは、なんかその犬の玉袋のことを、はい、フグリっていうらしい。ぶち込むじゃないですか。そうそう。で、これ何が玉袋なのかっていうと、はい、まあこれ実は研究に後々関係するからちょっと頭に入れておいてほしいんだけど、はい、こう受粉、あの受精して、結実っていうのかな、はい、実ができて種ができるんだけど、その種がこう、はい、2つこうワンセットにこうできて、はい、それがこう玉袋に、犬の玉袋に似てるのかわからないけど、はい、似てるらしいんでこの話笑っていいやつか , 笑っていいそれで、まあ、昔の人がこう名付けたと。あ、でこれ、まあ、実は外来種なんだけど、はい、外来種ですか、うん、もう日本のもう全国 の, その春先に見られるんで、都会でも見られるし、はい、結構山の方でも見られるんで、はい、もう本当日本の春のもう代表的なね、そう思ってます、植物なんだけど外来種です。あ、そうなんですか、はい、でそのもう一種類ね、その繁殖干渉はまあ必ず、まあ、2種類同士の関係なんだけど、う、ね、もう一種類の植物が犬のフグリを外した、まあ、ただの犬のフグリ、つまりじゃあ小さい、まあ小さいね、うん、でこれ聞いたことないと思うんだけど、ないですね、まあちょっと花が小さいと、あれより小さいんですか、あれよりちょっと一回り小さくて、うん、で特徴的なのが花が 青いんじゃなくて、はい、ピンク色の花なの。じゃあマジで見たことないかもしれない。あのね、これはねマジで見たことないです。ないんすかないと思う、普通の人は。じゃあ違うところに入ってる、あのすごい珍しいの。あ、どこにでもなんていうか、もう絶滅危惧というか、すごい数が減ってしまって、ただ犬のフグリの方が在来種なのね。あ、でだから大犬のフグリが、海外から侵入してきましたと、はい、でそうすると犬のフグリがもともとは在来種で生えていたんだけど、まあ、減ってきているらしいと。でそのなんていうかな、それをこう示唆するなんていうか証拠みたいのもあって、あるんですか、それがあの高知の人は知ってると思うけど、はい、あの牧野富太郎って言ってたじゃない、あれですか、牧野植物園作った人ですか、うん、そうです。あ、高知にあの県立のね植物園で、はい、いいとこっすね、牧野植物園すごいいいところで、はい、あれの、まあ、元になるというか、まあ、作った人が牧野富太郎っていう植物学者です。はいはい、であの大体今から100年くらい前に活躍した人で、はい、まあ、高知県出身で、はい、まあ、その後は東京に行ったりもしたんだけど、うんうん、まあ植物なんていうかな、まあ、マニアでもあったし、うんうんうん、まあ、すごいいろんな植物をこう発見して名前つけて、うんうん、まあ、図鑑も作って、あとはこう一般の人たちも巻き込んでこう日本の植物学を盛り上げていったっていう、うんうん、まあ、超人的な、まあ、奥さんいて子供いたらしいけど、はい、もう植物好きすぎて、はい、もう借金してまでも研究続けてたような、いやーすげーすね、もう変人なんやけども、はい、その人がまあ図鑑も出していて、はい、で牧野富太郎の時代、はい、犬のフグリのこう図鑑に載ってて記述があるんだけど、はい、こう道端に犬のフグリはこう普通に生えてると。犬のフグリ、うん、昔は。あ、だから今はさっきいないって言ってた方ですよね。今はいないんだけど、はい、彼が図鑑を書いた時代にはもうどこにでもあるような普通の雑草だった、はい、でも今も例えば高知で犬のフグリ俺も探してるんだけど、はい、まあ、例えばあそこに生えてますよみたいなこと聞いて行ったけど、はい、まあ生えてないです。生えてないです、ね、生えてない、本当に珍しくて。え、どうですか、実際取れたり見れたりしましたか。あの高知ではまだ僕は見つけてないですね。記録はあるかもしれない、ね、あのたくさんあると思うけど、で別のとこ行ったりして観察しました、はい、で結局ですね、その犬のフグリが減った理由として大犬のフグリのとのこう繁殖干渉があるんじゃないかっていうことで調べた人がいるんで、はい、その、研究を紹介したいんですけど、はい、まずはね、その実験をして、はい、植物の場合はどういう実験をするかっていうと、はい、昆虫だったらなんかオスがメスにちょっかいを出すかどうかとか、そうですね、メスがどんくらい卵を産んだとか、そう、そういうのを調べたわけだけど、はい、植物の場合はなんかね、鉢植えを用意して、はい、
犬のふぐりの鉢植えと、はい、大犬のふぐりの鉢植え、はい、2種類用意して、はい、こう隣に置いておきましたと、うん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 、そうすると、まあ、外に置いといたらこう蜂とかがやってくるじゃない、自然に。そうです、まあ、あと結構ハエとかもね、花粉を運ぶ昆虫として重要なんだけど、はい、そういう昆虫がやってきますと、はいはいはい、で隣に置いとくと、大犬のふぐりに来た昆虫に、はい、大犬のふぐりの花粉がつくじゃない、そういうやつが隣の別の種類、はい、犬のふぐりの花、隣にもええ花があるやないか言ってこう行くわけです ね、うん、そうそうね、色は違うけど、まあ、大体いろんな花行くん昆虫って、はいはい、そうすると別の種類の花粉が自分の種類のメスの中頭にこうついちゃうわけ。あ、はいはい、その時何が起こるかっていう。でそうすると結局大犬のふぐりの花粉が犬のふぐりの中頭につくこともあるし、はい、その逆だよね、犬のふぐりの花粉が大犬のふぐりに行っちゃうこともあるんだけど、はい、でその結果何が起こるかと調べた結果、おいおい、はいはい、その受精受粉がして受精がちゃんと起こるとこう種がね、はい、できると、はい、実が結実するんだけど、はい、その正常に自分の種類同士で受精が起こると、はい、ちゃんと実ができる、はいはい、犬のふぐりのふぐりがちゃんとできるわけ、はい、でもその多種の花粉がつくと、はい、犬のふぐりに大犬のふぐりの花粉がつくと、はい、その結実がうまくいかなくて、おう、もう不完全な玉袋みたいなぺっちゃんこみたいのがボコってできちゃうと、はいはい、でそれがまあ結局、ね、子孫を残せないっていう意味で、はい、まあ、ダメージになると。あ、で面白いことにその逆っすか、うん、逆はあんまりないと。おー、まあ、どっかで聞いた話ですね。どっかで聞いた話なんやけど、はい、大犬のふぐりは周りに犬のふぐりがいても影響をあまり受けないと、はい、うんうん、でそれはその花粉がね中頭についた後何が起こってるかみたいな、そういったきっとねメカニズムがあるんだと思うけど、うんうんうん、まあ、とりあえず結果はそうなってる。テントウムシの話でもそんな感じでしたよね、うん、そう、テントウムシもクリサキテントウとナミテントウがいて、そう、ナミテントウは影響を受けないけど、まあ、クリサキテントウは、うん、まあ、影響を受けると。そうだね、そういう非対称な関係が結構見られると、うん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 、でそれはこう実験の結果なんだけど、うんうん、じゃあ野外ではどうなっているか、うん、でこう調べた結果があって、そうですね、実験と野外じゃ違うかもしれないですから、うんうん、でその、調べた人は、はい、あの瀬戸内海の島々で調べたんだけど、しますか、なんでですか。なんかね、いろんな島があって、はい、こう犬のふぐりがあったりなかったり、大犬のふぐりが生えてたり多かったり少なかったりっていうのが島ごとにね、比較して実験しやすい。そういうことね、これがある時、うん、これがない時みたいな感じ、うん、対象実験ってやつ。そうそう、で島、瀬戸内海って島めちゃくちゃたくさんあるじゃない。いや、僕は知らないですけど、高知からだと車で 1,2 時間ほど行くと香川県のあっちに出れて船で行ったり、 あとはまあ例えば兵庫県の姫路市、はい、あの辺からもこういくつか船が出てて、淡路島とか、淡路島はちょっとでかいけどもっとちっちゃい島がいっぱいある。あ、家島諸島とか、うんうん、そういうところで調べた結果だ と、 結果だと犬のふぐりがあると、はい、ところはやっぱり周りに大犬のふぐりが少ない、大犬のふぐりの少ない場所には犬のふぐりがたくさん生えてると。あ、逆に言うと大犬のふぐりがあるば、たくさん生えてる場所は、はい、犬のふぐりがやっぱ生えていないと。あ、じゃあやっぱ実験でその推察される野外の状況は、うん、そうだね、いや、想像できる状況は、まあ、やっぱそうだったということですね。そうだね、犬のふぐりにとっては大犬のふぐりがちょっといるとやばいみたいな。やばいって感じですね、うん、じゃあどういうところに大犬のふぐりが、どういう島に多いと思う。大犬のふぐりですか、うん、瀬戸内海いろんな島があるんだけど、わかんないですよ。まあそれ、まあ、外来種の一般的な特徴と同じなんだけど、はい、やっぱり人がたくさんいる島、あ、というか、まあ、船の行き来が多い島。あ、だからその入ってくるルートってことですか。そうだね、まあ、結局人が運んでくるもんで、そういう場所には外来種が多いと。気化植物でしたっけ、うん、そうだね、言い方しますよね、気化植物とか外来植物とか言うけど、はい、
逆に例えば瀬戸内海でも無人島とかあるわけ、そういう場所にはあんまりいない。あ、なるほど。でまあ僕もそれもあって瀬戸内海の島にこう見に行ったんだけど、はい、まあ確かに生えていたけど、はい、まあそれでも少ないです。そうでも少ないです。やっぱだいぶ追いやられてますね。あ、うん、大犬のフグリもやっぱ結構あるんで、うんうん、犬のフグリはやっぱりすごいなんていうかな、隅っこの方でというか、うん、追いやられてる感じがしますね、うんうん。で面白いのがなんすか、じゃあ今犬のフグリが完全に絶滅しちゃったかというと、はい、そうではなくて、はい、まあ、例えば大阪とか京都とか奈良とか、はい、まあ、そういった島じゃなくても、まあ、瀬戸内海のそういう島々でもまだ細々とは生きてると。お、まだ完全にはいなくなってないのね。完全にやられきったわけで、やられきってはない。じゃあどうしてるかというと、はい、なんかね、犬のフグリがこう、まあ、最近よく聞くんだけど、はい、石垣、はい、石垣ってあるじゃん、こう石が組んである、あ、はいはいはい、そういうとこに生えてるってよく言うの。おでこう石垣の隙間からヒョロヒョロって出てて、あ、もしかするとじゃあその大犬のフグリは石垣に、うん、お、そういうことですか。そうだね。普通だから雑草だから、はい、地べたにね、こう畑の脇とか普通に道路沿いとかに、はい、大犬のフグリも、まあ元々犬のフグリもそういうとこ生えていたんやろうけど、はいはい、最近の犬のフグリは石垣に生えていて、はい、で石垣のこう隙間って、はい、まあ、土もないし、はい、なんか植物にとってはどう見てもこうあんまりいい環境じゃないわけ。まあそうですね。ね。どう考えてもそうです。土に栄養が含まれていて、水とか含まれていて、はい、そこからこう、水とか養分を根からね、はい、根っこから吸収するわけだけど、そうですね。まあそういう多肉植物とかならまだマシかもしれないけど、多肉植物、サボテン。サボテンかな、なんかアロエみたいなのを想像してほしいけど、分厚い。もともとそういう乾燥した場所に適応していた種類だったらまだわかるんだけど、はい、普通に地面に生えていた雑草が隙間から生えてるって結構大変なことなんだけど、はい、そういうとこに犬のフグリは多いらしくて、まあ確かに生えていて、でそれってやっぱりこう追いやられてんのかなと思って、食い先テントみたいに、そう不適な環境にというか、もともとは牧野富太郎の図鑑見ると普通に地べたに生えてるって書いてあるんだよ、はいはい、でも今の日本だと、はい、そういう場所ではほとんど見つからなくて、うんうん、石垣から生えてる。でもその牧野さんがその本を書いたのって何年前ですか、うん、100年前とか、まあ、図鑑今でも出てるけど、まあ、大体状況は100年くらい前の。じゃあそのたった100年で、うん、もうその追いやられるところまで行ってしまったと。やっぱ早いよね。早いっすね、外来種っていうのは。あ、そうなんや。それはなかなか早いっすね、うん、でもそれはやっぱ繁殖干渉の強さが結構強いっていうことを意味してるのかもしれません。なるほどね。はい、ということでよくその外来種は強いとか言うじゃない、はい、言います。一般的にもブラックバス、そうブラックバスもブルーギルもそうだし、アメリカザリガニあの辺は捕食者なんだけどまあ植物でもそういう強いやつっているわけよ。海外だったら日本のイタドリとかですか。あ、イタドリとか、あとクズとか、はいはい、アメリカに侵入したりして、まあ向こうの人は困ってるんだけど、やべーってなってます、うん、で植物が強いってどういうことやとよく言うけど、強さにはいろいろありますからね、うん、ザリガニみたいな武器みたいのないし、食べるわけでもないし、そうですね、じゃあ強いって何なのかっていうのがこう生態学的にやっぱ説明できなきゃいけないんだけど、はい、まあ、よく分かっていない場合もあったんだけど、はい、その一つの軸が繁殖干渉かなと。うん、そうするとなぜこういろんな植物の中でも大犬のフグリが追いやってるのはやっぱり犬のフグリに限られるわけよ。うんうん、雑草なんて他にもいろんな種類の雑草があって、うんうん、それが全部追いやられてるわけじゃなくて、うんうん、特定の犬のフグリっていうやつ、うんうんうん、そのごく近縁な分類としてすごい近いペアでしかそういうことは起こってなくて、うんうん、やっぱそれは近ければ近いほど繁殖干渉が起こりやすいと、はい、まあ、エラーしやすい、エラーが、植物もそうなんだろうね、はい、中東に花粉がついた時のエラーが、そうですね、やっぱり似てれば似てるほど難しい、難しいんでしょう、ね、多いんだろうね。
そういうのがあって面白いなと思う。いや、おもろいっすね。そうだから今回はちょっと犬のフグリのペアを紹介しましたが、他にもなんかあって、はい、よく言われてるのがタンポポ。タンポポ、タンポポも何種類かあって、はい、西洋タンポポと、はい、なんだっけ、関東地方だったら関東タンポポとか、関西地方だったら関西タンポポとか入ってるんだけど、はい、外来種のタンポポと、まあ、日本のタンポポ、うん、在来のね。でそれがよくタンポポ戦争とか言われたり。あれはおもろいっすよね。ちょっと知ってますけど、うん、あれは確か雑種も生まれますよね。雑種もまあ生まれたり、ね、生まれなかったりするんだけど、それもやっぱり繁殖干渉かなという実験、あの研究結果は結構あります、はい、ということで、あの前回からそのテントウムシとかモンシロチョウとかも紹介しましたけど、はい、まあ、今回はねお花の話でしたけど、はい、そのお花のお花だよね話お失礼しました、ちょっと事故りましたけども失礼しました。あの本当自然界っていろんな生き物いるんだけれども、で食べてる餌とか住んでいる環境とか繁殖の仕方って、それは昆虫と植物で全然違うんだけど、はい、どっちの種が強いか、なんで強いのかみたいな、その原理っていうの、はい、仕組みはこう繁殖干渉っていうすごい一本の軸で共通して説明できるんじゃないかなっていうことが、なるほど、まあ、科学としては美しいかなと思ってます。第7話目にしてやっと繁殖干渉がなんかあれですね、おおってなってきました。なってきましたね、はいはい、じゃあ今日はこの辺で、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。